最初取られそうに。おー、来た。いいとこじゃん。写真撮る？撮ってきなよ。ヤッホーと同じだよ。後ろで響いてる。山に跳ね返ってるから。違うね、向こうで花火が上がってる。緑のやつ意味なの？おお。これでっかいやつじゃん、速いやつ。6尺だ、8尺だ。閉めたよ。これ車の中で見ろって言われてもね。凍っちゃうから。
このおじいちゃん。どこのおじいちゃん。なんで先の方が
あ
どっちか